宣言は違うと強調します。さまざまなご要請はさせていただくことになるかもしれませんが、フランス等で行っているものとはこれ性格は違うものであるということを申し上げておきたいと思いますが、もし感染してしまったら新型コロナウイルスの治療薬がまだない状態で最後の切り札とする気持ちいい。これ尾道でもやっそうだよ。で何しとったの？でまあビジネスマンとかあれじゃない、お産買ってくれたな。やば。でめっちゃ大変だったよね。何しちゃっとんじゃろうと思った自分で。怒ったもうおこよおこ。コントローラー今回入ったわ。今回だね。でもそうそう電話かかってきてさ。ごめんね。でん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 。でんでんでん。